ゆっくりマリサだぜ。ゆっくりニトリだよ。いよいよ本編の20ミニッツテルドーンを攻略していくぜ。いきなり見慣れない画面だね。本編になって追加されたルーンだ。ポイントを消費して永続的な強化を受けられる。おお、攻略が楽になるんだね。その代わり消費ポイントが多いけどな。本編では10分モードと20分モードがある。今回は20分モードを攻略していくぜ。あれ、体力の多いダイヤモンドじゃないの。そのことをまず話さないといけないな。まず、本編は体験版より難易度が上昇している。わかりやすい点として生存しなきゃならない時間が20分になってる。これがどういうことになるかというと、体験版のラッシュ時よりも硬い敵が出てくるんだ。なので体力が多いダイヤモンドより、火力が高いスカーレットの方がクリアしやすいぜ。そういえばスカーレットの体力の最大値が増えてない？スカーレット以外のキャラクターも体力の最大値が1増えてるぜ。どうにもアップデートで増えたみたいだ。おお、いいね。それでスカーレットについて説明するぜ。体力は3、特殊能力は3発目ごとに、敵を燃やす炎の波動を放ち、毎秒3ダメージを与える。この能力を引き立てるのが銃のデュアルサブマシンガンで、射撃エフェクトが2回適用される銃なんだ。つまりワンクリックで2発撃てる。おお、炎の波動がすごい速度で出せるってことだね。その通りだ。ただしリロードが遅いから強化してあげような。その他に欲しいアップデートは属性系だ。燃焼で回復、凍結で足止め、雷で残滅するんだ。おお、すごそうだね。確かにすごいんだが、今回は狙ったビルドが組みにくいんだ。え、なんで？実は本編になったことでアップグレードの内容が増えてな。選択肢が増えたのは嬉しいことなんだが、欲しいアップデートが来ないことにも繋がってしまったんだ。そっか、選択肢の枠はもうこのままだもんね。だからもしリロード速度上昇も属性系も来なかったら、移動速度上昇か発射速度上昇を獲得した方がいい。前者は中ボス対策、後者は能力の発動回数を増やすためだ。そういえば突進してくる中ボスがいるんだよね。この感じだと中ボス出現までに速度上昇が出ないこともあるんじゃないの？実際何回かあったぜ。だからルーンである程度カバーしてるんだ。ルーンは永続的な強化を与えてくれるって言ってたけど、どんなものを装備してるの？それでこの辺りでルーンの説明もするぜ。ルーンは剣、もしくは盾からポイントを消費して獲得できる。ちょっと画面を隠しちゃうけどこんな感じだ。ルールとして同じランクのルーンは装備できない。例えば剣のランク1を2つ装備することができないんだ。そして上のランクのルーンを獲得するには下のランクのルーンを5回有効化しなければならない。もちろん効果はその分強くなるが、ポイントが結構かかるから注意してくれ。そして今回使っているルーンは、発射速度とリロード速度上昇の素早さ。燃焼や凍結を50回与えると、発射速度上昇、リロード速度上昇のエレメンタルバラージ。燃焼、凍結中に敵が死亡した時に確率で周囲の敵に状態異常を感染させるワイルドマジック。リロード速度上昇の勇気、経験値を拾った後、1秒間の移動速度アップを得る勢いだ。スカーレットの効果があれば属性系のルーンは腐らないね。そうだ、ルーンの効果をフル活用できて、敵を最初から残滅できるからこの組み合わせを私は初心者におすすめしたいぜ。何より爽快感がすごいんだ。確かに今の状態でも敵をすぐ倒せるもんね。ただアップグレードするときに注意してほしいことがある。能力が発動したときに弾が生成される効果のアップグレードは取らない方がいい。え、その効果強そうじゃない？私もそう思って使ってみたんだが、リロード途中で弾が生成されたことによってリロードが止まる上、ちょっとの弾しか生成されないから逆に邪魔になったぜ。なるほどね、噛み合わないアップグレードもあるってわけだね。そういうことだ。さて、それじゃ他の変更点について説明するぜ。体験版の時は中ボスを倒すと宝箱が出現してその中にランダムなアップグレードが入っていたが、今回はそのキャラクター特有のスキルがランダムで入っているようになったぜ。今獲得したのは燃焼を与えるたび 20% 発射速度を上昇させるパイロマニアックだ。専用スキルだけに能力とぴったりだね。パイロマニアックのバフはリロード時にリセットされるがそれでも強い効果だぜ。他には燃焼の持続時間を倍にするラストフレームと、弾のダメージをマイナス 25% して燃焼ダメージをプラス 67% するパイロ神話があるぜ。思ったんだけど中ボスって何体出てくるの？確認できているだけで5体だ。宝箱を落とす敵が3体、本を落とす敵が2体。今回は敵が多すぎて最後のやつは倒したことに気づかなかったけどな。そんな凄まじいことになるんだね。欲しいアップグレードが来てたら少し楽になるんだがな。そして獲得する本は発射速度上昇と最大弾数3倍の怒りの書だ。これが最初に入手できるとかなり楽になる。本も増えてる感じだね。ああ、さっきちらっと見えたが、燃焼ダメージ、雷ダメージ、凍結持続時間を 35% 上昇させる元素の書なんかが増えてるな。
次の本はこの元素の書を獲得した方がいい。さて、ここからは未知の領域を紹介していくぜ。このワームみたいなの何？特に効果はないが、とにかく硬い敵だ。こいつが本当に厄介で、数で攻めてきて押しつぶそうとしてくるんだ。しかもこの段階になると弾を撃ってくる敵も増えてくる。硬い敵に取り囲まれて動けなくなったところに弾が飛んでくるんだ。ということはできる限り逃げられるスペースを確保しておかないといけないね。そうだ、そんな感じで逃げ回っているとこんな中ボスが出てくる。あいつレーザー撃ってきたよ。動ける範囲を制限してくる敵だな。さっと硬い敵と弾がミックスされて結構辛いぜ。とはいえだいぶ処理できてるね。とにかく敵を倒しまくってアップグレードしまくったからな。そんな状態でも最終盤はこんなことになる。え、こっちが押されてるの？なんとかさばけているが、結構ギリギリだ。体力を回復できてなかったらすでにやられてる。これは凄まじいね。とはいえこの体力でここまで来ればウィニングランだ。ちなみにこれは初期難易度だ。その難易度をクリアするたびに新しい難易度がアンロックされるっぽいぜ。これより上があるんだね。あと今回も出てきた桜が、中ボスを倒しても消えなかったぜ。いやー、中ボスを倒したタイミングで消えたこともあったから勘違いしてたぜ。そんなこんなで生存だね。さて、最後に最後の新要素の説明をするぜ。エスクを押すと画面が停止するが、そこにシナジーという項目がある。シナジーは特定のアップグレードを獲得すると出てくるアップグレードだ。基本的にはどれも強力だが、今回の場合は雷が燃焼している敵に当たったら、爆発を起こして25ダメージを与えるオーバーロードがいいな。この画面から一覧が見れるから獲得したいアップグレードを目指してみてくれ。それじゃあ今回はここまでだね。また会おうな、バイバイ。